札幌すすきの事件、明るい笑顔の田村瑠奈容疑者。瑠奈容疑者、カメラをまっすぐ見つめているね。明るい笑顔を見せていた少女だったんだね。なのにこの明るい笑顔から十数年後に、とんでもないことをやらかしてしまった。なんだろうね。取り調べでは瑠奈容疑者は、私と別の人格を持った人間がやった、って言ってるんだって。人商売であることを匂わせ、当日内容が2点3点しているんだって。ことは、精神鑑定が行われて責任能力なしとなれば、罪に問われないよね。だけど本当に多重人格だったんだろうか。親は娘を助けられなかったんだろうか。で、男性の頭の部分は容疑者の自宅の浴室から見つかり、どうした手で頭の部分に触れる様子が撮影された動画も自宅から押収された。動画に映っていた頭の部分は腐敗が進んでいなかったらしい。ファンから数日以内に撮影されたものみたいだよ。イカれてるわ。切断し、自宅に持ち帰って、そして撮影するなんて普通の神経ではできない。慣れない感情によって何をするかわからない親の手にも負えなかったんだろうか。主従関係が逆転していたのだろうか。娘のことを溺愛するあまり、全額の判断までつかなくなっていたのかな。の言いなりになって、金を手助けしてしまったのか、恐ろしい話だよ。これ、革新的な真相は永遠に出ないかもよ。人格の行動で、罪に問えないかもね。ここまで、ご視聴、ありがとうございました。